ナ。そう、そんな感じ。決まり。で、具体的に心地いい場所って？それはキャロちゃんの気持ちも届くと思うの。だから選ぼう。一緒にキャロちゃんの見たい映画。フィナ。そうですね。そうしましょう。すみません。ひじきサンドを想像していたらつい。私久しぶりにホイップひじきサンド食べたくなっちゃった。私それ食べた